どうも、寺です。後半やっていきましょう。もう、お腹も満たされたし、ただ、本当によくわかるわ。よくわかった。なんかね、無駄な食事してるね。わかるわ。カロリー高くて、なんか、消費っていうか、お腹がすく食べ物は良くないね。カロリー高くてすぐお腹すく食べ物は良くない。わかった。すごいよくわかった。メデューショ打ちます。メデューショ最高やね。マジで。444か。あ、これはこうだね。外、意外に外。ここだろうな。下。んで、こんぐらいか。メデューショめっちゃいいわ。ガチャ。神ガチャやん、神ガチャ。よいい、最高、最高です。まあ、災い転じて吹くと。なあ9m か。5アンダー取りましょう。どう？まあ、運が良ければ、何今の。多分外からだな。ここ一発で入れるのは難しいよね。でもまあ、それあるかな。ここ一発もあるのか。ってことは全部やったら8アンダーか。一回も出したことない。はい。よいしょ。よーし、いいね。ここでフルスイで、直は無理か。結局直は無理な、無理じゃないか。ここは乗りそうだけど、結局ここだよね。ガサってもいいんだ、ここは。ここはあえてガサってもよし。ダメか。ガサったらダメか。そっか。ガサったらダメってことが分かりました。1、2ぐらいで、まあ、ある、これで見ればいいか。これじゃダメなんだよね。これはね、ちょっと違うんだよな。ここで1、2、3、これでどうだ。107秒あるからね、まだ。まあ悪くない。下霊砲打ちます。で30は無理で、20なんですよ。パワーどんぐらいだ。こんぐらいか。よし、まあまあまあよし、まあまあよし。どう？もうちょい強めか。もうちょい強め。1.7m。ここをきれいに決めていく。まあまあ、入る。これは入る。よっしゃ。安全に、ハイバンダー行きましょう。ハイバンダー今日月曜なんで、3回取ったら1戦以内いけるんじゃないかなと。そんな甘い期待。これ第1回ですからね。まあ前半後半第1回。あ。ブレをね、ここでまだチェックしてないから、ここで見るしかないんだろうな、多分。ブレ自体。この形。まあ。何回かやっていれば、いつかは見えるでしょう。
で、弱めで OK だった。弱めで OK だったんで、弱めで打ちます。これ弱めだよね。ジャッシュして、あー、ありえる。ありえる。こういうこと。もうちょい強めか。むずいな。むずかった。ただ型は分かったね、今ので。OK、5アンダー。よし。でも負けそう。負けそう。どうどう、ギリギリ、よし、ギリ勝ち。よし。はい。ということで、1700、よし、あるある。月曜日5アンダー3回取ったら1000以内の確率ある。頑張ろう。うん、まあね、タイトルだからね、まだタイトル決めてませんが、メデューショー、メデューショー、これ最初むずい。ああ、42、ここは420でいいけど、風が強いから、あ、このぐらいかな。そうなってくるとこれだな。で、下で、で、全力ブッパーでどうなるかだけ見たらいいのか。ちょっと強めで打つか。これでどうなるか見よう。いいわね。うん、なるほど。まあこんなもんか。うんうん、上出来100点。頂点反発最高。もう最高、最高っす。なんてこった。メデュース、メデューサ様様、メデューサ様様。5アンダーが楽々取れるのいいね。うん、ストレスがない、ストレスが。うん、これ終わったら、あの前回の MGC が何位だったのか、ちょっと今回の MGC か見よう。ちょっと見てなかった。で、ここで超フルと、超フルの出番と。まあこの辺だったらいいかな。左ブレだったのかな。ガサる、ガサる、ガサっちゃう。まあ、いつものとこだね。で、こういう感じで、ほい。まだ時間あるからね。見ながら、見ながら、ここじゃない？これで打ったら、もう一個いくか。これは？今回深いな。これでいいか。で、ほう、で、これでちょっ
と足りてなかったらこんぐらいにしよう。オッケイ。うん。まあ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 、もうちょい強めか。もうちょい強め。これいつか入るから。よし、楽楽5アンダー取ろう。どう？楽楽5アンダーいきます。もうね、やっぱスキルよ。やっぱスキル。うん、ここ1コース2コース3コース全部スキルだからね。あー、いいな。なるほど。これ前回と同じかな。前回と同じの可能性あるから、そしたらやること1個なんだよな。見え、こうなんだよな。これで大体合うはずなんだよな。だからさっき右側に行ったんで、でも今回左ブレてたような気がするけど、まあまあいいか。こんぐらいか。おし。うわー、グロ。事故ってますね。これめっちゃブレてたわ。あー、そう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 、左にね、すごいブレてたんだなーって思いながら逆のことやってしまった。うわ。とりあえず5アンダー取った。よし。はい、やっぱあれだね、第1ホール第2ホールで見定めないといけないか。うん、ブレを。きた。うわ、1083位。ダメでした。あー、じゃあかばちゃん。いや、で、あー、霊峰がなくなっちゃうな。コスの設定はこれから変えられん。うん。まあ、月曜日ですけど、1000以内は無理でした。はい。ただ、もう一つチケットがあるんで、まあちょっと頑張りましょう。で、今回の、このチャレンジで終了したいと思います。この動画は。無理か。5アンダー取ってもダメか。これぐらいかな。下風強くね。本当はね、もうちょいこのぐらい行きたいんだよ。んで、ぴったりでいい。なぜなら横風だから。どうだ。うん、5メーター。離れすぎでしょ。これ外しそう。うん、まあ。決めるでしょう。いいわ、ね、ダメかい。よし、オッケー。なんとかなった。ギリ。どう？まあでもここで5アンダー取ってもしょうがないから、6アンダーチャレンジになるのか。
うんうんうん、まあ第2ホールだな全ては。だ全員ほぼ全員あれだね、あ全員だろう、ほぼほぼっていうか全員だ、全員等しいわ、その飛ぶクラブを持ってる人、あそこまで飛ばないからね全てのクラブ。うん、だからいい感じなんだろうな。いやー終わってんじゃんこれ。ぜこの辺で打てばギリギリなんとかなる。そんなことある？何も言ってくんないけど、まあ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 セーフ、頼む。ダメかどんなところや、民家民家。まあこうなってくるともう一回やりたくなるな。延長行こう延長。うん、まあスマートにはいかなかったが、このメデューサショットの汎用性たるや。あーそこか、まあ横風だもんね。あーさっきは5m すごいったよな。ここかな、 5m やばかった。よし、ぴったりでいいか、まあこんぐらいかな。ゲイ！何も言ってくんない。なんだこれ。うん、8.7。ただまあこの辺はね、1だな。まあ、余裕なわけよ。ああダメダメ、使っちゃダメ。うわ無理か、マジかマジか、あーやめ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 。うん、ちょっと強かったのか。8ヤードとかもう決めなきゃダメ。うん、風っていうか、その前にあのここの設定が、ああ来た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 、これはね420でいいわけ。でこの辺でいいよね、風の感じからして。で上でいいかな。期待する。あ何も言ってこない。え？ほーほー、そっちなんだ。12、え、ちょっと待ってよ。うん、これで見るか。見れない。まあまあまあ、もうこれでもいい、これでも入るわ。ふっはあ、うんうん、あバーに当てることの難しさよ。あのね、今までやっあんまやってこなかったんだよ、この4年。そこあるよね。そこ間違いなくある。うん。あの、そうなんですよ。あんまりやってこなかったんですよ。近いけど遠いな。
って風があるか。この辺でいいかな。あんまそんな横風ないもんね。でパワーだよね。あとは下でいいか。でここは絶対あるで、これぐらいでもいいかだな。あとはいいね。まあ追い越すぐらいにして。どうだ、なんか左にブレてるね。基本左にブレてますね。笑ったね。うわっ、いやそんな驚くことではなかった、そんな驚くことではなかったが、そういう形もある可能性もあるから。よし、でも5アンダーも1回取ったから、まあ6アンダーチャレンジですね。どう？うん、左ブレっていうことだけ覚えとこう。その左ブレの度合いがよくわかんないけど、左ブレだとは思う。うんうん。あとはその打った瞬間の感覚だね。左いくつブレてんのか。あ、まあ第2ホールの風ガチャだね。このゲーム第2ホール全ては第2ホールの風ガチャ。右から行った方がいいのかな。どうなんでしょう。よし。あー、いやでもこれはいけるレベル。でも右からって無理だもんな。無理なんだ。だからここで行くしかない。横風で左にブレてるから、ここで見るか。ここで見ればいいんだ。民家のこのここか、この土間あたりか、この辺か。この辺で、遠いな。ブレを見ればいい。わからん。いや、まあ、若干左ブレっていう感じかな。ゆたまた、よし。よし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 。これは、2、3、2、2。まずは2は間違いない。で、あとは見ます。こう、1右2右にしようか。でこれで打とう。で霊峰、いや可能性ある、ちゃんと入れるからね。ちゃんと入れる。これぐらいかな。ベアグランドはこんぐらいか。いいわね。ラフと同じと考えればいい。もうちょい強めでいい。5アンダーも1回取ってるからな。あ、でも最終ホールにホールインワンチャレンジがあるから、そこだ。で、左ブレは分かった。そんな左ブレしてないような気がするんだよね。左ブレはそんなにしてないと思う。だからこうです。はい、まあいっちゃれ。226228、いいね。うわー、マジかー。ただちょうど入る可能性もあるから。ない、まっすぐ飛んだのになぁ。ジャッシュできてない。最後大事だ。フィニッシュ。フィニッシュが大事。
1位を何回か取ればもしかしたら順位が上がる可能性あるか。いや、まあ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 、どうしようかな。だ、一番可能性あるのは第2ホールのアルバトロスチャレンジか。どっちかな。いやいや、ホールインワンの方が可能性あるか。1064位。だね。いや、じゃあまあ今日はやめましょう。よいしょ。まあこういう感じで1000以内を目指していくっていう動画をまあちょっと作っていこうかなと思っております。ここまでご視聴いただきありがとうございました。次回のミンゴルもよろしくお願いします。失礼します。